こんにちは。ゼロから行政書士第10回です。前回は統治機構の1つ目、国会を学びました。今日はその2つ目、内閣を取り上げます。内閣は行政を担う中心的な機関です。総理大臣と国務大臣が集まって国の政治を進めていきます。国会との関係である議院内閣制が大きなポイントになります。まず、内閣の位置づけを確認します。憲法第65条は、行政権は内閣に属すると定めています。行政権とは、国会が作った法律を実際に実行していく力です。内閣は、国会裁判所と並ぶ統治機構の一角を担います。国会が法律を作り、内閣がそれを執行するという関係です。国民の生活に関わる政策の多くは内閣の下で進められます。内閣はどのように構成されるのでしょうか。内閣は内閣総理大臣とその他の国務大臣から構成されます。国務大臣の数は原則として14人以内とされています。内閣総理大臣や国務大臣はすべて文民でなければなりません。文民とは軍人でない人のことで、政治を軍事から切り離す考え方です。これを文民統制、シビリアンコントロールと言います。また、国務大臣の過半数は国会議員の中から選ばれます。国会と内閣が人の面でもつながっていることがわかります。内閣と国会の関係を議院内閣制と言います。内閣は国会の信任に基づいて成り立っています。内閣総理大臣は国会が指名するからです。そして内閣は国会に対して連帯して責任を負います。連帯してとは内閣が一体となって責任を負うという意味です。衆議院に不信任を決議されると総辞職するか衆議院を解散します。解散するか総辞職するかは10日以内に決めなければなりません。次に内閣総理大臣の地位を見ていきます。内閣総理大臣は国会議員の中から国会が指名します。そして内閣の首長として内閣全体を統括します。日本国憲法の下で総理大臣は特に強い立場に置かれています。かつての憲法では対等な大臣の代表に過ぎませんでした。他の国務大臣と対等ではなくリーダーという位置づけです。内閣総理大臣の権限も確認しましょう。総理大臣は国務大臣を任命し、また自由に辞めさせることができます。この任免権が総理大臣の強い立場を支えています。さらに内閣を代表して議案を国会に提出します。そして行政の各部門を指揮監督する役割も担います。国務大臣を選ぶのも辞めさせるのも総理の判断によるという点が重要です。内閣が全体として行う主な権能を見ておきましょう。内閣は法律を誠実に執行し、外交関係を処理します。条約を締結しますが、事前または事後に国会の承認が必要です。また、予算を作成して国会に提出し、政令を制定します。政令とは内閣が定める命令のことです。これらは主に憲法第73条に定められています。内閣が総辞職する場面も整理しておきましょう。一つ目は衆議院で不信任が決議され解散を選ばなかった時です。二つ目は内閣総理大臣が欠けた時です。三つ目は衆議院の総選挙の後、初めて国会が開かれた時です。新しい民意の下で内閣を作り直すという意味があります。総理大臣の存在が内閣全体の基礎になっていることがわかります。ここで今日のクイズです。内閣総理大臣はどのように選ばれるでしょうか。A は国民が直接選挙で選ぶ。B は国会議員の中から国会が指名する。C は天皇が自由に任命する。
少し考えてみてください。正解は B の国会議員の中から国会が指名するです。国会が指名する点に議院内閣制の特徴が現れています。今日のまとめです。行政権は内閣に属し、内閣は文民で構成されます。内閣は国会の信任に基づき、国会に連帯して責任を負う。これが議院内閣制です。内閣総理大臣は国会議員の中から国会が指名し、内閣の首長となります。国務大臣の任命権を持つ点も合わせて覚えておきましょう。国会との結びつきを意識して内閣の役割を抑えましょう。次回は憲法の第8回裁判所です。司法権の範囲や野権審査制を学びます。裁判官の独立と身分保障にも注目していきます。この動画が役に立ったら高評価とチャンネル登録で応援してください。それでは次回またお会いしましょう。